こんにちは。みんな、ようこそ。この動画では Mac mini の機種を変更する方法をお見せします。まずは最初に Apple ロゴをクリックします。次に設定に行って、例えば下にスクロールすると皮脂が見つかるはずです。それをクリックしてください。そして今は選べるオプションがたくさんあります。写真を追加することもできます。写真から写真を追加をクリックしてこれを選んでください。またはここにあるプリセットを使うこともできます。じゃあこれを追加したいとしましょう。だからここをクリックしてただ変更してるだけです。写真も同じです。からあなたにとって一番いいものを選んでこれにしましょう。ご覧の通り変更しています。それで終わりです。この動画をご覧いただきありがとうございます。役に立ったと思ったらぜひチャンネル登録と動画にいいねをお願いします。私たちにとって大切なことです。じゃあね。